始まりましたシグネーターです。この番組はゲーマーのパーソナルを紐解くというところをテーマにお届けしている番組ですが、今回はなんとバロラントの競技シーンよりこちらの方々に来ていただいております。デトネーションフォーカスミー所属のメイです。お願いします。お願いします。デトネーションフォーカスミー 99% 男アートです。よろしくお願いします。はい、ということでメイ選手と新メンバーアート選手に、お越しいただきました。よろしくお願いします。お願いします。メイクゲーマーズモアシグニフィカンシグネーター。まずはね、復活したアートさん。もともとねシグネーターで対談企画があって、はい、99.9% 引退しますとご自身の配信で言って、でこの番組にもやっぱりその、ね、99.9% 引退するっていうのであればちょっとキャスティングしようと。前回、はい、そのご自身の配信でちょっと選手これからどうしようかとか、もう 99.9% やめる的な話を。 99.9% ですか？結論からいくと 99.999% 選手は引退します。本当に宝くじが当たるか当たらないかぐらいの確率で残るけど、他はもうやめるっていう気持ちでおっしゃったと。はい、そこから撤回ではないけど 0.1% を引いた男と。よく引いたね。よく引いた。よく引きましたよ。1000分の1ですから。あれはやっぱりでも当時は 99.9% 引退は本心だ。タイトル下げはないですよ。なんか、タイトルもなんかすごい惹かれる感じだったんですけど僕自身も確認させてもらって、すごいタイトル詐欺だなと思いつつ、本心ではあるんですから。でもね、一応は今年2024年度は戦国ゲーミングで、コーチをね担当していて、そこからデトネーションフォーカスミーに 0.1% 入ったということですけど、もうコーチやってる時はデトネーションフォーカスミーに入れるとか、なんか他のチームに移籍して選手でやれるっていう気持ちはあったんですか？あった。0.1% はちょっと軽いものだったと。これぶっちゃけ何言ってもいいやつですか？もちろんそう。マジでコーチプッシュがすごかった。一生コーチやってくれみたいな。イバニーはコーチだ。行けコーチみたいな感じで、そうめっちゃ押されてたけど、なんか選手やってる。クレスト辞めた時はもう俺コーチになるのかなって思ってた。いや戦国もう選手でやらせてくれってずっと言ってて、そうなんだ。で最初は戦国に選手で残るつもりだった。イバニーはやめへんでってやめへんでそう。そのコーチやって、コーチ終わってその次のスプリットだからコンスプリット活動する前に戦国でトライアウト受けてて、戦国で、選手をしたかった。なるほどね。そう。でも選手との関係性ってどうなの？やっぱりさ、自分のパフォーマンスも、結局は良くするために、毎日コンペ回してたりとか、でもコーチのこともしなきゃいけなくてっていうので、信頼関係もありながらもレギュラーメンバーからするとやっぱりイバニー入れたいなっていう気持ちも多分一部あったかもしれないし、そこら辺って戦国としてはどうだ？めっちゃマジで尊重してくれてたと思ってて。そうなんだ。本当に俺がずっと選手やりたいのも、そのスタッフの人もそうだし、コーチもそうだし、選手もみんな知ってたから「イブに入る?」みたいな、スクリームの前とか、とか誰かいない時はなんか俺入れてスクリームやらせてくれたりとか。そうだったんだ。そう本当に理解めっちゃしてくれてたから、その上でその自分のやらなきゃいけないことはもちろんやるみたいな。なるほどね。そうけど理解があったから、なんか自分の仕事しかしちゃダメみたいなのはなくて、そうバロラントに触れる時間はあったかなって感じです。これメイ君から見てさ、戦国から2人が移籍してきたじゃん。そうですね。ジンブンとアート君の関係性ってどうなの？フォーカスに入って。もともとだってコーチ選手の関係性で、今は選手選手じゃん。多分コーチやってたからなのかわかんないですけど、イバニンはジンブンに対しては多分一番当たりが強いですね、チームメイトの中で。厳しい。俺には結構優しい言い方をしてくれる時が多いんですけど、なんかジンブンには思いっきりストレートに言ってる場面が結構なんか
見ましたね。ああ、まあ人そうだよね間関係がね、そこは構築できてるからっていうのがあってジブ優しくて言っちゃうね。優しいってかなんか気にしてないよみたいな。わかる何言ってもそう。何言ってもね気にしないよみたいな。うんだからメンタル鬼みたいなねそう話も。マジで鬼。いやでもね本当戻ってきたのも僕は嬉しいし、まあ、メイクもね結局、まあ、今年の活躍もあって、まあ、契約延長もありで来年にね向けてまたね再発進ということにはなりましたけれども、メイ君から見てこのイバニンがチームに入ったっていうのはどういう影響があった気になりますね。ねえ、まあ僕がそもそも一人になって、うんうん多分僕がリーダーする予定だったんですよね。多分僕的にもチームの方針的にも、まあ、僕がリーダーするっていうもうなんか流れだったんですけど、まあ、イバニンが入ってくれて、うん、まあ、圧倒的に僕よりなんだろうなリーダー感があるというかリーダーがまあまあね違うなんか俺はあんま思ったことを強く言えないんですけど、うんまあ、イバニンは絶対にそのなんかチームのためにああ言わなきゃいけないことをちゃんと躊躇なく言えるからリーダーシップがうんある人が入ってくれて僕は嬉しいですね。そんなこと思われてたの？思ってるよ。まあ確かにズバッと言える性格ではあるから、まあそれがね今までは何かを揉め事を引き起こしてたけどやっぱり1年経ってねだいぶ丸まってまあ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 。整備してから言おうみたいな、うんうんうんねうん。言葉をこう選ぶっていうところもいや出てくるから。マジそれが大事です。まあでも言葉を選びながら話してるっていうのは伝わってくるよめっちゃ。いやうんめちゃめちゃ伝わってくる。今はまあちょうどね収録の日としてはレッドブルホームグラウンドがまあ終わってから、まあ、ちょっと経ってでこれから、まあ、チャイナのね招待試合に行くまでの間っていうことで多分今ちょうどスクリームをしてる段階だと思うんですけど、どうですかこうチャイナの招待大会に向けて調整っていう部分では。いやてかもう活動当初がすごすぎてもうよかったよね調子。ああそういうこと？そうスクリームが負けてないみたいな。そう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 ああまああったね。調子が良くて、うんでレッドブル前落ち込んで、で今ちょっとまた戻ってきたかなみたいな戻ってきたっていうか、なんか明らかに成長してる感がある。やっぱりこうオフライン経験してっていうところもあってもうそうだし、なんかチームの中で例えばやらなきゃいけないこととかなんかが明確になってきて、なんだろう明らかに成長してる感がある。まあ大きな溝がまだ来てない。なんかドーンと落ちる時期がみんなでぶつかってねひしとかめき合うみたいな。なんかマジで勝てないみたいな時期とかが来てないから怖い。いつ来るのかが怖い。まあ、確かにねそれがねリーグ中に来ちゃうと最悪じゃないですか。オフラインイベントにうん出させてもらったりとかはマジでめっちゃいい経験だと思うんだけど、まあ、そういうのってマジそういう引き金になるから、本当いつ来るんだろうなみたいなのは調子はいいけど、怖いうん怖い。でもどうですかこのレッドブルホームグラウンドの、まあ、話にも、まあ、入ってくるけれどもその今チームとしてそのめちゃくちゃいい部分といやここ絶対直さなきゃいけないなっていう課題の部分ってあると思うんだけど、まあ、2つちょっと話してもらってもいいです怖いんだけどまた。かでも逆にいいんじゃないそれ悪い部分そうまあいいよ。それ出せるでいこってことはいいいい部分見いからもらおう。俺こういうのう。いい部分。そういい部分考えてて、まあ、良くない部分は、うんまあ、勝ち急ぐことだね一番は。本当に勝ち急ぐ。まあそれはホームグラウンドでもあったからね。ホームグラウンドもそうだし、うん俺こんなこと言ってるから結構大会本番俺マジでリラックスというか、本当に多分一番落ち着ける感じだからけど練習とかで行くと多分一番俺が勝ち急ぐし、ああこれいけるだろうって言ってそうなんか岸さんとも試合終わった後話したじゃないですかウルトの話。そして本命は A サイトデップがオーバードライブロングに走るダークカバーで耐えのスモークをたかれている合わせてパラノイアただ赤目スモーク中を読んでいたデップしかもフロンタシャドウってヘブに飛んでいる広いエリアが取れている、武器も回収しそして B 側 B 前目はお互い 1v1 が起きそうです。取ったのはエクセルそしてハンターズよりをスポーン側から打ち込むアートそばのウルトをここで使わないで次のセーブしたバイラウンドに使ったら勝ち切れたかもみたいな俺もそれ思ってて、けど4対5で使っちゃったりとかだからその俺のワンプレーもそうだし、なんか IGL 的にもここで勝たなきゃみたいな、ラウンドってやっぱ勝負ラウンドみたいなのあって、まあ、それで勝てないとズルズルいっちゃったりとか本当練習からもうめっちゃ出ててそれが、ファッション的な枠でいくと赤目とか、赤目とかも結構熱いじゃないですか。勝ちたい思い強い感じだし、まあ、ジエンもまだ入ったばっかだし、まあ、メイめっちゃ落ち着いてるかも。
メイはドゥエだけど一番落ち着いてるかも。そうなんだよ。それはないっす、ね、 VC も見たら分かるけどメイはマジで落ち着いてるよ。大会やばいけどめっちゃ焦ってるけどね。でもやっぱり1年経験して、いやそリーグのレベルが分かってる分、まあ確かに、オフライン慣れは確実にしてる。なんか整備してくれる感じ。俺も荒いし赤目も荒いしジェンも荒いし、ジンブちょっと分かんない未知でもさ最前線が落ち着いてくれてるっていうのはすげえいい。いやマジでいい。この前ボイスコミュニケーションみたいなそれこそ上がってて、分かってたね。ありがたいことにちょっとお褒めもいただいたんですけどそのラウンド、なんかよく見てみたらなんかメイがその焦ってシーロンからローテしてないおかげで、シーロンの予報が取れてるから読みが成立してるみたいなのとか、焦らないって部分ではメイが一番強いかもこのチーム。勝ち急いでしまうっていうところが一個で、でもね僕もなんかこう2人で話した時にイバニの良さも多分そこにはあるんだなっていう。なんかやっぱ僕らから見てるのってどうしても天からの目っていうのもあるし、ある意味なんでしょう、一般的な賞賛が結構ある一手ではあるんだけど、でも世界の頂点の決勝戦とかだったらもしかしたらそれが分かってしまう同士の戦いになって、実はイバニの行動が正解だったかもしれないみたいな、だから結構挑戦的な一手って例えばサダーキーの、一手とか、あとはブースティオとかよく打つ、やっぱりそういうのってやっぱり世界レベルになると必要になってくるから、あんまりそこも打ち消したくないなとは思いながらも、今多分いろいろ選定している中でここは勝負する、じゃあ今回は勝負しないで、多分いい方針が今後たくさん選択としてね、出てくるから、これからのだから IGL っていうところもなんか試合中にここ打つんだ、ここ逆に今回我慢して、今までのこう違いでギャップとしてアート君が成長してるなっていうのも感じる一面がね今後見れればいいなというふうにも思うんで、なかなかねオフシーズンじゃないとできないから、できない、絶対できない。すごく贅沢な時間を味わわせてもいただきました。でメイ君どうですか、プラスの点。みんなが、多分自分のフィジカルに一番自信持ってるってレベルで、みんな多分打ち合いに自信持ってるよね。俺以外持ってる。そうなんか配信でバンダル使うよとか言ってたよ。いやでも頑張って練習してるよね。練習してるけど、なんか1日100回やったら100分の3回ぐらいはプリミーさん来日します。結構でも確率高いじゃん。でも昨日ちょっとプリミでしたよ。ちょっと出てた。でもフィジカルっすね、一番は。フィジカルめっちゃ感じるね。あとやっぱり周りのフィジカル見てるから、なんかそのイメージもついて自分も強くなるとかね。ある、マジであると思うし。そうですね、多分みんなフィジカルが強いだけに自信がありすぎて勝ち急いでるみたいなのがあると思うんですけど、それ強制したら多分めっちゃ確かになると思います。本当に思う。初戦 RRQ 戦、で惜しくもこう敗れてしまったけれども、結構なんか感触としてはなんか良かったとは思うんですよ。よかった。でその後にタロン戦があって勝利して、翌日のゼータ戦ということにはなりましたけど、チームの中でも初めてのオフラインということで、まず RRQ 戦お二人ともいかがでした？戦いとしても。まずは楽しもうって感じだったよね。一旦勝敗気にせずに一旦オフライン楽しむぞって、ジェーンもいたし初めての、全然良かったんだよね、内容が。そうなんだよね。結構良かったし、ファーストね取れたらっていう。両落ちだっけ？そう、両落ちじゃない。全然。そう。片方でも取れたらもうだいぶ流れは取れたなっていうぐらいの。IGL としてどうでした？ RRQ 戦はレッドブル掃除そうだったんですけど、だいぶ読みが調子よくて、なんか、RRQ 戦もだいぶ良かった。確かに。けど IGL で制御できない部分みたいなのもあるじゃないですか。僕の個人技もそうだし、みんなの個人技もそうだし、なんか RRQ 戦はマジそこだけだったかなと思うんですね。セッチゴマジでめっちゃ負けた。そうだね。セッチゴマジでめっちゃ負けた。マジで落としたな。マジで落とした。そうなんか俺らはだいぶ RRQ 戦リテイク多めで、ちょっと言っちゃえばラッキーだったのもあるけど、それであと攻めが取り切れればみたいな運も味方したのもあって、だから、攻めはでも設置後めっちゃ落としたかなみたいな。そうだね。逆にそれがね、次戦のタロン戦でしっかりね、なんか地固めもできたし、勝ちきれたっていうので、翌日のねゼータ戦っていうのもありましたけど、もしその日に試合だったら辛かった？僕は
今すぐにさせてくれっていう感じでしたね。で明日って聞いてマジかよってなってましたね。僕はじゃあそんな疲れはなかったの？はいもういけるっていう、はい、あれ真逆。俺はもうマジ歩けなかったよ今日無理みたいな。もう動けなかったもん。他のメンバーどうだった？メイ以外はね結構やばそうだったよ。疲れた。ジェン君とかやばそうだよね、初めてだし。まあ確かに疲れたみたいな。そうだよね。でゼータ戦ですよ、翌日のね2日目。まあでもね、あんま思い出したくないなんか思い出したくないけどまあちょっとねせっかくだから振り返りたいんだけど、僕は総じて戦国やっぱりフェンネルに勝てなかったのはやっぱイバニンかみたいなっていう部分もあったし、なんかその再来もあったし、でもなんかフェンネルのことをしっかり見てるからマジで読みがされてんなみたいな、クルズ君のことよく分かってんなみたいな IGL をしてたのはもう外から見て僕は、感動しましたでもなんかイバニンのストーリーとしてまたフェンネルに負けたみたいなまあゼータだけどね、フェンネルメンバーのこの3人に負けてるっていうのがまたちょっとストーリーになってバロラントの歴史としてはすごく面白い。でもそういうことなんですよね結局。歴史は面白かった。一個言いたいことがあって、決勝前 DFM バンドルのクラシックを使うか、カーマインコープクラシックのバンドルを使うか、そうね、僕クソ迷ってて、いやでも俺は DFM のクラシックなんて使ったことない。俺はカーマインコープでいく。カーマインコープ裏切られたなって最後パンパンパン。あれちょっとねクルズアート勝負一瞬決めたのはクルズ。 DFM バンドル最高なんで皆さんぜひ買ってください。お願いします。来年ね、今買えないんで、はい来年ぜひ買ってください。お願いします。いつかねリーグとかで同じ1on1のね対面ぐらいで来て今ほしい。絶対来る、ね、もう運命的に来る。ストーリー的にもいいですよね。俺はあそこ、オーディン弾残ってたんですよ。3発ぐらい、いや5発あったんですけど実際にはけど2発あってなんか 30HP って報告が味方から来てて、1発当てれば勝ちで、普段のランク配信とかだったらもう0発になるまで俺使うんですよ、オーディン。けど信じられなかったオーディンっていうのもまたストーリー。打ち始めのね遅さっていうのもあるし、であと1回もミスしたら負けっていうのがあって、ストーリーです。ストーリーだねあれはね公式大会じゃなくてよかったなと。いや本当にそうそうこれがね世界一を決める大会とかだったらあれだけど、まだねそうですね。まだオフシーズンでもよかったかなっていうところはありますけど、でも終わった後さ僕とイバニンでちょっと2人で喋った後に Q さんも来たじゃん。Q さんが言った一言が「イバニン人読みやめてくんね」っていうふうに言ったんですよ。だからもうクルズ君とかもうゼータがやることをしっかり理解してそれをこう読んでた IGL のやっぱりさばき方っていうのを Q さんも実際に褒めてて、やっぱりそれはもうイバニンの多分 IGL 力を純粋にこう尊敬してたと思うし、多分それで自信もついたと思うし、でもやっぱり実際に結構読めてた。なんか人読みをしてないと思いますね。もうスクリームから、なんかもう最初の数ラウンドを終えた時点でもうこの人たちこういうプレースタイルだみたいな感じですぐ気づいて、こういう風にしようって言ってくれるんで、多分人読みってよりかは相手の特徴をつかむのが本当に早くてうまい。なんですかまあでもそれはね本当前も言ってるけどいろんな試合見てるから。確かに見るかも。ゲームチェンジャーズですら見てる人だから。最近は見てないかもしれない。最近も見てます。見てる。偉いわ。偉い。だし、いろんなコーチと出会ったけれども、そのコーチたちとやっぱり一番違うのはそういう戦術面。で本当に普段パッションがないんですよ。なんか平穏だよねずっと。そうなんですよ。なんかマジで感情一定だし全然喋らないしだったんですけど、落ち込む時期がやっぱあるんですよ俺も。やっぱこの日やっちゃったなみたいな。室尾さんのフィードバック受けて売るとこ当たりになった。どういうフィードバック？あんま言えないですけど、こう後ろからバーン。コツは後ろからバーン。Make gamers more significant シグネーター